はい、今回ご紹介するのは映画島酒造の大和魂ですね。辛口セブンですね。そういう名前、純米室賀生原酒です。この名前の由来が7号酵母を使って、そして、日本酒とプラス7、そして、アルコール数17度、7にこだわって3つの7があるというですね、そういうお酒です。はい、早速飲んでみたいと思います。香りはね、7号酵母らしいバナナの香りですね。口に含むとね、若干のね、マニキュアの香りで、結構ね、辛口でバシッて切れるんですけども、すごくね、旨味が豊かで、で、酸もしっかりしてて、すごくね、飲みやすい。私好きですね、この酒。いくらでも飲んでしまいそうな危険な差を感じてしまいます。この大和魂、なかなかいいですよ。おすすめしたいと思います。